しかし技術屋上がりなため、社内ではもっぱら作業着を着用。ふん。のんびりするのが苦手な性格なので、社内のトイレのドアが壊れてたら直したり、汚れたガラスを拭いて回ったりしてるらしい。ふんふん。毎年新入社員が入ってくるのだが、エリート意識の強い奴らは、作業着でうろうろしている父に対して、邪魔だよ、おっさん。とかわざとゴミ捨てて、拾っとけよ。とか、すごく態度が横柄らしい。父が言うには、そういう奴が上司と廊下を歩いてきた時が見物なんだよ。新入りが、またこの薄汚いおっさんが、みたいな目で見ている前で、そいつの上司が、あ、B 専務、いつもお世話になっております。はとか、俺に平身低頭なわけ。その様子を見て、新入りの奴らもう目まん丸にしてびっくりしてるわけよ。俺もここぞとばかりに偉そうに、おお A 君、また麻雀教えてやるからな、とか言うわけ。いや、B 専務はお強いから、お手柔らかに願いますよ。なんて言ってる後ろで、俺にゴミ拾わせた若造は、もう顔面蒼白でガクガクブルブルだよ。面白いのなんの。なんだそうで。お父さん、毎年毎年新入社員を陥れるのはやめなさいよ。教育の一環だ。とか言ってるけど、絶対面白がってるだけだよ、この親父。いかがでしたでしょうか。チャンネル登録、グッドボタンを押していただけると大変ありがたいです。他の動画